さんこんにちは、スノーリナイスです。今日はね、今から兵庫県のね、芦屋市にあるレイコート芦屋っていうね、リゾートホテルになるのかな、そこにね、ランチを食べに行きたいと思います。で、ランチのついでにね、写真とかね、動画の撮影もできたらなと思ってるんですけども、そのね、レイコート芦屋っていうね、ホテルなんですけど、完全会員制のね、ホテルらしくて、まあ、ランチはね、普通に一般のお客さんもね、行けるみたいなんで、とりあえずどんな感じのね、どこなんか見に行ってね、見たいと思います。はい、高速をね、今降りまして、もうすぐね、あと3キロぐらいかな、で、レイコート芦屋にね、行く予定です。天気もね、いい感じに晴れてくれて、もうちょっとね、空が青いと綺麗なね、絵が撮れるかなと思ったんですけど、まあまあまあ、でも全然いい天気です。なんかね、船、豪華客船をイメージした建物の造りになってるらしくて、遠くから見たらね、この船みたいに見えるらしいです。あれ、着くから右の奥に、あーすごいな、なんかめっちゃでかい。やっぱね、この辺は街並みがいいですね、雰囲気がおしゃれで。これを右に曲がって、もうすぐ着くみたいなんで、見えてくるかな、もう上品な、何でしょあれ、なんか左か、およそ200メートル先、左側が目的地周辺です。あのマンションの奥かな、はい、来ました、左側が目的地周辺です。これ、はい、ということでね、芦屋レイコートクラブホテルスパリゾート到着しました。こんな感じです。いや、リゾート感がね、半端ないですね。ヤシの木がね、あって、まあ、船みたいですよね。で、ここ正面のね、エントランスというか敷地のね、入り口なんですけども、ここをね、まっすぐ進むとメインのね、ゲートがあるんですけども、ここからね、先は会員券をね、持ってる会員の人しか入れない入り口がね、あります。で、会員じゃない一般の方は手前をね、右に曲がったところにある駐車場にね、車を止めて、そこからね、レストランへの入り口がね、続いてるということですね。完全にね、この会員と一般のね、お客さんを分けてるような感じですよね。まあ、それはね、それぐらい、先頭ね、3000万、まあ、安いね、プランでも、年間でね、800、900万ぐらいやったっけな、の会費がいるホテルなので、しっかりね、分けてる感じはしますよね。はい、ここがね、駐車場です。
い、続いてパスタが来ました。コースのメニューはこのブラックタイガーとズッキーニのパスタなんですけども、エビが苦手なので変えてもらいました。すごいふかふかやで。うん、え、これ何もつけずに食べた？いや、特製オリーブオイルつけたけど。メイン料理が来ました。豚ロースのコンフィサラダ添えです。ちいちおしゃれですね。紙のストロー、はい、こちらが本日のドルチェ。野菜のなんかタルトみたいなやつです。とコーヒーです。これでランチのね、このビーボというメニューの全メニューが来ました。はい、ということでね、こんな感じでベイコート芦屋クラブランチをね、楽しんできました。うん、まあまあ高級感はね、ありましたし、まあ、ランチもね、まあ、普通に美味しかったです。まあ、3000円のね、コースやったんですけどね。ただまあちょっと部屋をね、今回は何も見てないので、その中のことはね、よくわからないんですけど、3000万ね、払って、っていうのはね、個人的には、まあもう買えないですけど、お金があっても3000万かけてここに年24回泊まりに来るかなっていうのはね、正直思いました。で、ランチもね、一番安い3000円の、一人3000円のね、コース食べまして、で、前菜から合わせて全部で、ドルチェまで4品だったんですかね。今日はね、見てもらった通り、まあ多くはね、なかったんですけど、味はね、美味しかったと思います。なんていうんですかね、店のね、中の雰囲気が、まあ、動画でもね、かなりちょっと声のボリュームを抑えて話してたんですけど、写真すらね、撮るのを気を使ってしまうような雰囲気がね、漂ってまして、
まあ、インスタとかにね、写真を載せたいっていう人はね、できれば無音カメラのアプリをね、スマートフォンにダウンロードして、行った方がね、写真は撮れると思います。まあ、特にね、今日は、お客さんのね、周りのお客さんの年齢層もね、高かったっていうのもあるんですけど、もうほとんどね、60代とかね、まあ、中には30代、40代ぐらいのお客さんも1、2組いてたんですけど、ほとんどね、年齢層が高いお客さんばっかりやったんでね、あんまり周りのお客さんもスマートフォンで写真撮ったりもしてなかったんで、そういうのもあってね、なかなか写真は撮りにくかったんですけども、気軽に、まあ、来れるとこではないですよね。まあまあ料金設定からしてそうなんですけど、あ、まあね、3000円であの雰囲気でねランチができるんやったら、まあ、ちょっとね優雅なランチを撮りたいという時はね、まあ、施設の雰囲気ももちろんですし、お店のね雰囲気も非常に高級感があっていいのでいいと思います。あとはまあテラス席がねちょっとありまして、今日はね中の席だったんですけど、まあ、外のねテラス席で食べれるのかなっていう気はねするんですけどね、まあ、いった嫁ともねちょっと話してたんですけど、飾りとしてねテーブルとか置いてるんちゃうかっていうぐらいあんまり大きくなかったんでね、まあ、外で食べれるのかわからないですけど、まあ、夏場とかはでもねちょっと暑いと思うんで、まあ、春とかね秋で天気がいい日はね外のテラス席で食べるっていうのもいいんじゃないかなと思います。で、まあ、カフェというかねその行ったレストランはそんな感じだったんですけど、まあ、外でね終わってから車のね動画の撮影とか写真の撮影っていうのもねしたんですけど、まあ、車通りもね当然ないですし、結構背景もね雰囲気のある背景なんでね、そういう爽やかなね動画とか写真を撮りたいっていう人にはね被写体となるものがいろいろ多いんで、そういう意味ではね非常におすすめだと思います。で、あとまあレストランに関してはね、さっきも言いましたけど個室がねありまして、途中ね子連れのお客さんもね個室に入って食べてたので、あれね確か個室のね利用料は別でねお金取られたと思うんですけど、まあ、ゆっくりねお子様連れの方で周りを気にせずね食事をしたいとか、あとはまあ接待とかでねゆっくり仕事の話をしながらね食事をしたいという方はね個室があるんで、そこを予約してねランチ取るっていうのもねとてもいいんじゃないかなというふうに思いました。ということでね、初めてのベイコートアシアクラブランチですけどね行ってみました。まあ、立地的にねでも雰囲気がいいところにあるので気持ちよくねランチを楽しむことがねできるんでね、ぜひ優雅なねランチをランチタイムをね過ごしたいという方は、まあ、予約はね必須なんで事前にね予約を取って行ってもらえるかなというふうに思います。以上、今回はねベイコート芦屋でランチをしてきました。ご視聴いただきましてありがとうございました。